これからオフィスに行ってですね、16時間ダイエット、棚が届きました。午前中は仕事部屋で仕事をして、これからオフィスに行ってですね、ミーティングですね。銀行さんとのミーティングはやっぱりオンラインになかなかならないので、仕方ないんですねって感じで、よいしょ、オフィスに行ってきます。昨晩は珍しく夜中にお腹が痛くなってですね、目が覚めました。でトイレに行って、寝床に戻ったら、iOS の15がリリースされていたので、夜中のというか朝の3時4時ぐらいに、iPhone の iOS のデートを行っていました。なかなか寝れなかったんで、ちょっと今日は眠たいですね。今は16時ですね。朝ごはんも昼ごはんも食べてないです。なので、ついでに16時間ダイエットっていうのをやってみようかなと思います。16時間食べないっていう、それを何日かやるっていうダイエットなんですけど、今16時超えたところなんで、今から食べていいはず。何日かちょっとやってみようと思います。仕事部屋に戻ってきました。ご飯としてこれ食べようと思います。かしわ飯ですね。ですね。かしわ飯のおにぎりと唐揚げちょっとと、煮卵1個です。いただきます。棚が届きました。IKEA から。今使っている、机のフィエルボっていうシリーズなんですけど、それの棚です。先週金曜日に届く予定だったんですけど、あいにく台風のため、こっちに来れないし、配達の人にもご迷惑かけるなと思ってスケジュールを変更して今日届くようにしてました。それがやっと届きました。
IKEA の組み立てのマニュアルって言葉が全然使われてないんですよね。言葉が全然使われてないんですよ。だから不安になる。ちゃんと組み立てられてるのかどうなのか。ただこれは言語にね、言語に頼ってきたためについちゃった悪習慣で、言語がなくてもこうやって見て分かるものがあれば、組み立てられると。これぞ、グローバルだと。そういう感じですね。やっとできました。これをセットしようと思います。デスクトップ環境ができました。この一番上には冷蔵庫ですね。これは冷蔵庫。うまくここに入ればよかったんですけど、入らなかったんですね。まだスペースがいろいろ空いてますけど、まあ、今後の可能性というところで、いい感じになりました。よいしょ。もう夜、もうそろそろ9時になろうとしています。ちょっといろいろ集中しちゃうと時間の経つのを忘れちゃいますね。良くないです。今から片付けをして入りたいと思います。